こんばんは、ゆきまるチャンネルです。です、ゆきまるくんです。さて今日はですね、まあ、報告というほどではないんですけど、実はね、決めました。サイレント動画あるじゃないですか。はい、あれをちょっと毎日更新しようかなと思っております。まあ、あのサイレント動画ね、作ってて楽しいんですよ。もう自分の世界なんで、完全に。で、ママさんも入れないので、僕があの仕事中に全部撮れる、で全部編集できる、完結できちゃう。ただママさんとのメイン動画も面白いし、僕らの持ち味でもあるので、あれは継続したい。そう考えた時に、どっちを撮るかっていう話になるじゃないですか。例えばサイレント動画を続けてメインの方をやめるとか。いや、そんなことない、もう欲張っちゃえと。どっちもやればいいんだと思ったんですよ。どうですか、サイレント動画。うん、あの音のないね、うん、世界っていうか、あれあれで、あのパパさんワールドでいいと思いますよ。夫婦じゃなくて最初の頃、はい、あのパパさんとギーちゃんだけでね、動画撮ってたでしょ、はい、そうですね。その頃とね、同じじゃつまんないって思うんですよ、うん、でもやっぱあの見てる方がね、うん、やっぱり変化もね、うん、多少なりともあった方が良いかなと、うん、でなんかあのうまい具合にね、こうささっと音のない感じで見れるじゃないですか、はい、そうですね。何かしててもね、うん、見れるからいいんじゃない。まあ、ママさんは結構車の運転をしながら流してることがあるでしょ、はい、そうなるとメインの方がいいみたいなね。あ、そうだね。あとお風呂入りながら見るとかね、うん、そういう時にはちょうどいい長さなんだよね、うん、10分ぐらいってね、うん、だからこうなんだろう、視聴者さんが自分の見たいやつ、ちょうどいいやつをね、見てくれればいいかなと。ショートが見たい人はショート見てくれればいいし、サイレントが好きな方はサイレント、メインの方はどちらかというと、まあ、ちょっとコアな方向けかなって思いますけど、なので自分で選択してね、見てくれればいいかなと僕は思います。結構ね、あのショートとかもね、すごい本当ピンポイントなので、ちょっと物足りないっていう方がサイレントを見ると思うんですよ。そうだね、ファンっていうかね、変わるだろうね、はい、見るあれはね、うん、違うだろうけどね、うん、あのチャンネル分けた方がいいんじゃないかっていう説もあるんですけどね、サイレント動画専門とか、うん、まあ、現状はとりあえず一つのチャンネルでやっていこうかなと。あの毎日投稿を3本続けていることになるんですけど、すごい。昼前にショート上がって3時前かにサイレント上がって、8時にいつものメイン動画ですね、上がるんですけど、まあどちらかといえばメイン動画を続けていきたいのと、サイレント動画はね、今のところ毎日更新するって言ってるけど、まあ途中でやめるかもしれない。わざわざチャンネル分けて続けるよりは、まあとりあえず続けてみて、もし今後ね、分ける必要が出てきたらチャンネル分けようかなっていう程度にしか考えてません。いいんじゃないですか。まあ、サイレント動画に関してはね、ママさんに何も言わずにいきなり結構したところがあるんで、ある日いきなり上がってるみたいなね、うん、何これみたいな。いいと思いますよ、本当。仕事してる時とかね、うん、煩わしくないっていうか煩わしくサクッと見られる感じね。そうそうそう。あとショートを始めて思うのは、はい、若い子も見てくれるんじゃないかなって。あ、うん、だから、はい、あのギーちゃんをね、いろんな人に知ってもらうにはいいかなって思います。まあ、でも今まで撮ってきてる動画は本当にもうコアな、うん、方向けというか、うん、コアな方大歓迎なので、私は、はい、好きじゃなきゃ見ないよな多分、うん、そう。まあ、でも料理の時の反応がね、ギーちゃんすごい見られるので、最初から最後まで。そうね。まあ、ただね、テーマがちょっとブレちゃうのは仕方ないかなって。結局さ、料理の一シーンをサムネで切り抜くわけだから、うん、ちょっと難しいよね、うん、それを期待してみると、うん、まあ、逆にここまでいったら、もうママさんにすごい動画編集を手伝ってもらいたい。そうだね、私も早くね、ギーちゃんの方にね、シフトをね、変えていきたいんですけどね。
ね、あの私の仕事の方で右腕になる方がね、うん、現れるとまたちょっと違うんですけどね、現状いらっしゃらない、なかなかね難しいよね、うん、まあでも難しい難しいって言ってもね進まないのでね、はい、そういう人にこう少しでもね任せられたらなっていうのはありますけど、うん、だってさ雪丸案も作らなきゃいけないんだよ、うん、どっちかって言ったらほらそっちの方が好きだからね、蕎麦屋の方が、いやそうじゃなくて今やってる仕事が、はい、果たして自分がね、はい、あのやりたくてやってるかって言うとまた話は違うじゃないですか、まあそうだね、まあ、皆さんそうだと思うんですよ、うん、今の仕事が最適解かどうか、そう、あとやっぱり生活のため働いてるっていうのがやっぱりね基本っていうか、うん、なかなかほら好きなことをねやって仕事でもねっていうのは羨ましいよね、うん、好きなことやって生きていきたいじゃん、うん、残りの人生さってなりますよ。僕は結構その雪丸くんをどう見せるかっていうのはすごい考えるの好きなんですけど、やっぱり副業という形でやってるんで、まあ集中しきれてない部分はあるなって思いますよね。で今回はその悩みに悩んだ挙句サイレント動画がちょっとあやべ面白いかもって思ってる部分なのでまあそんなにね手間がかかってないから全部一緒に更新できる、これ多分ちょっと体調崩したら終わりかもしれない。パパさんでもほら健康でしょ。いや健康だからといってそこにねあぐらをかいたらダメですよ。まあね、健康はほらねご存知だと思うけどお金に代えがたい存在じゃないですか。うん、お金で買えるものじゃないので。でもお金があればねいろいろとほら注意できることとかね、うん、いろいろありますから。私最近思うんですよ、私決してね、はい、お金持ちになりたいとか裕福になりたいとかそういうのないんですよ、はい、もうちょっとここまで走ってきたので、うん、そろそろね、うん、ちょっとゆっくり自分に時間をかけれる生活をしたいなって、うん、はい、自分に丁寧に生きるっていうか、はい、そういう時間をなかなか持てないんですよね。うん、でも持てたらいいなって、まあ、例えばその健康にしてもね、うん、まあ、美容にしてもね、うん、ゆとりがあればさ、うん、違うじゃない。まあそうだね、できることも、うん、もう向き合えることも変わってくるし、うん、そこがちょっともう走り続けてるからないわけよ、うん、だから、まあ、私の人生設計としてはね、はい、じいちゃんとゆっくり穏やかに生活したいよね。余生を、うん、南国とかで。あ、いいねいいねって感じなんですよ。ここは嫌なんですか。いや好きです。ここは私 の, あのパワースポットにしたいぐらいなので、はあ、滝でも作る。いやそうじゃなくて彼はさ、はい、もうすごくもうパワーをすごく持ってるわけよ。もうあの光だから、うん、私のね、だからもうここがパワースポットなわけよ、はい、でもやっぱりそのね気持ちにねゆとりを持った生活を送りたいわけ、うん、ただそれだけよ。まあ誰しもねそういう生活を望んでいるとは思いますよ。まあいろんな本とかさ、うん、あのインスタとかでもよくほら紹介されてるけど、うん、やっぱ自分と向き合って丁寧に生きられるっていいよね、うん、って思った最近。例えばどういうことですか。もう簡単になんか単純に言うと例えば、はい、お風呂に入って、はい、あのゆっくりお湯に浸かるとか、はい、頭を洗う時にもっと時間をかけて、うん、なんかマッサージしながらとか、はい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 、はい、もうそういう単純なこと、アロマ使ったりバスソルト使ったりとか、自分にたくさん時間かけたいみたいな。そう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 、分かりやすく言うとね、うんうん、やっぱり自分大事にしたいみたいな。大事にしたいんだけど本当に時間のゆとりがないと そこはさ、なんかあのおろそかになっちゃうんだよね、うん、もう自分は後回し、うん、ちょっと待って脱線しまくってんじゃん。あそうだね、まあ、そんな感じです。はい、はい、じゃあまあとりあえず今ね
3本更新をしばらく続けますけど、本当に固定コンテンツになるんだったらチャンネル分けるかもしれませんというご報告でした。はい、はい、でなぜか脱線してママさんの生き方につながるという謎の状況いやパワさんはいいなと思って、好きなことしてね。そうか、こうやってほらギーちゃんとさ向き合う時間が長いじゃない、はい、ね、だから私からすると素晴らしいなって思うわけです。はい、じゃあこの辺で、この動画が良かったらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いいたします。各種 SNS もやっておりますので、 Twitter、Instagram、TikTok のフォローもお待ちしております。はい、では次の動画でお会いしましょう。じゃあねー、キラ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 。